右足下にで、どっち行くのこんな夜中に。どうだろうな、正直迷ってる。あの時間が許すんであれば、まあ朝鮮トンネルのがね遠いからそんな変わらんか。こっちも1時間ぐらいだったら重要だな。一応なんていうの、よりで言えば64ぐらいで14の方があれ今日はそうだなっていう気分。ちょうど足元に注意をなんていうのを忘れた瞬間にこけるんだけど酔っ払ったねなんか出っ張ってるの多くない？いや暗いもんね、立体感が分からへんほんとだ。カメラもう俺50、今年52なんやね。こんなことやったっていいのかしら。もういいの。嘘は。もうすぐのなんか新しく入ってきたサインだとかさ。うん。俺も積んで取るみたいな。来い。どうした？なんか青いなんか蜘蛛の巣みたいなのがちょうど反射してるのかなぐらいなのがなんか上ずっと光ってたからなんぞって思って。光やないあれ。なんだったんだ。気のせいやろ。帰る前から怖いこと言わんといてよ。いや、マジ、なんか青い綺麗な光が上からなんか降ってくるように来たからなんかなんぞって思って。俺はこんな嘘言うわけないやんけ。カメラつけてかなきゃいけないのかな。あれさっきの青い光なんかわからんかった。全然感じなかった。そんなのなんかすげえ上の方この辺なんかこの辺からさ、うん、ふわーっとなんか光がなんかこうやってなんか降りてきて目の前でなんかこうやってぐよされてって。そうなんか俺細長いなんか青い虫かなって思ったけどこんな虫俺見たことないしなって思って。でも風やっても距離感がなんか変わらんかったからな。なんか白くなったような気がする。息じゃない。あのトンボの尻尾みたいなそんなのが、うん、こう横にそれあれじゃないの、うん、天使とか妖精眩しいし、なんか青いこの横線みたいなのが一本ファーッとなんかずっと目の前から降りてきてて来るなっていう証拠じゃないかもしらんけど、だったら青で来るか。行くか。とりあえず入り口まで行って様子見だな。もう一
足場が悪い。どんな感じですか？全然取れない。入ってない。全然オーブン1個も取れてないもん。また昼の方が映るパターンか。うん。どうされます？帰る？とりあえずあなたが帰る気分かけて進むぞ。まだ前に進みますか？ね、こっちからこの前から進もうと思ってて、いやそこはもう本当に毎度言うがプロの判断次第だ。無理にね。ぶっちゃけた話、しゃべるよ言われる、うん、昼の時点であなたさ、ここ下見に来た時にさ、うわって何回も言ってるからさ、うん、大概の場所なんだなって思ってるから、よくない。この先の方向俺には行っちゃいけないような話してるよ。何やろうなって、ずっと写真撮ってんだけどさ、オートが1個も撮って撮れてないっていうのが初だもん。除霊されてるみたいに綺麗にいないってこと？違う。警戒されてる？電車が通るときに敵が鳴るの聞こえ、
なんかすげえこっからがすごいんだけど、なんかな、いつもやっぱすったすった行くんだけど、ビビってます。まだ余裕ある。いや余裕ないぞ。ライト消した方がいいかな。ライトじゃなくてライトのせいじゃないかもしれない。取り巻きしますわ。マンダル君が見たのは嘘じゃねえと思うんですよ。よし、今日ここで出たい。なんだよ、なんで気になるんだよ。このシューシューって言ったのよ。はい、すいません。撤退します。なんか触れちゃいけないものが来てるかもしれない。なんだろうな。踊るのも怖いな。いや、でも後ろ今、俺的には、後ろ振り返って思ったのは、戻るべきだって確信した。あ、この辺か。青く光るもんなんかないんだよね。なんだ、ゲームの続きかな。ゲームの続き、さっきの、うん、いやでもね、本当に綺麗な光だったよ。こんなん俺見えてねえよ。え、眩しいってことですか。取れた。なんでこんな大変。間違いないなと思って、青い光が見えた。おー。